はい。貴船神社です。はい。ちょっとね、土曜日で紅葉の時期だからめっちゃ人が多いです。最近すごいですね。だいぶ混んでるので、ちょっと YouTube があまり撮れない、人の顔が入っちゃって、はい、ちょっと今お水をね飲みに行ってきます。はい、貴船神社、こちらですね。並んでお参りしておりますよ。はい、こちらご神水ですね。お水を、はい、飲みたいと思います。はい、ペットボトルがないので、はい。ああ、何かおみくじも。どうですか。元気でそうです。あ、元気出そうな。あー、美味しい。美味しいですよね。ちょっと苦く感じる。うんうん、確かに。ああ、はい、戻ります。貴船奥宮到着しました。ああ、はい。今日なんだろう、ご神木ですね。何かちょっと違う種類の木がくっついてる。すごいね。ここはね、並んでないですね。はい、下はね、すごい並んでたんですよね、お参りするのに。こっちも映してあげましょう。宇宙船？これも、あ、そうですね。玉より姫。大丈夫するんだ。ちょっと一周してみましょう。
ちょっと一周してみましたはい、いい感じですよ。すごい。はい。行きの参道は取りませんでしたが、こちらが奥宮の参道になっております。こちらが堤岩でございます。はい。はい。すごいね。これが重い川ですね。重い川橋。中宮でございます。岩永姫ね。光山って何ですか？光山、本当だ、光山の体験って感じ。なんだろう。LED か。はい。はい。はい。もう至る所素敵な景色が。こんな感じでは失礼いたします。レイラさんかと思っちゃクリスタルレイラツインレイ恋愛カウンセラー。奥の次に会いに桂新木です。
400年、樹齢400年ですね。はい。すぐ横にですね、この、何でしょうね、これ。岩のベッドみたいなものがあります。ベッドもありました。はい、大きさがよくわかる。はい、近くのねお蕎麦屋さんで、はい、はい、シードさんが待っててくれて、はい、来ました。ありがとうございます。はい、京都応援クーポン3000円使いたいと思います。はい、旅行支援ですね。宿もオフで泊まりました。はい、ここ使います。